からグリーンコミュニケーションご案内役松岡千鶴です。この番組は京都の屋根を支える小さな会社ストロベリーセブン、宇宙船地球号を未来の子どもたちに伝える株式会社近藤電業社、人と人心が通う環境をつくる厚生会武田病院のご協力でお伝えいたします。今日からグリーンコミュニケーション、この番組では私たちの住む京都から環境、平和、芸術、健康、食の問題などを取り上げ、地球に優しい生活スタイルを提案します。さあ9月に入りました。朝夕だいぶこう涼しくなったなと、もう夏のその掛け布団では寒いなっていう、そんな気もするのですが、新学期が始まった小学生が元気にこう登校する姿も見ることができます。ラジオを聴きの皆様はいかがお過ごしでしょうか。今回は非常に夢のあるお話です。今日のそば職人、フランスに羽ばたく、そんなお話です。中京区東の東院三条下がる三条終わり屋ご主人の、そば職人でいらっしゃる矢野俊博さん、そして次女の涼子さんにお越しいただきました。こんにちは。こんにちは。はい、お蕎麦屋さんは非常にお昼お忙しくて、そして夜も多分お忙しいと思うんですけども、今日はその合間に、ちょっと録音に来ていただいたという状態なんですが、はい、今日はどうでしたか。そうですね、一時忙しく働かせていただきました。あ、そうですか。はいはい、この三条終わり屋さんといいますと、そばにウィングス京都とか、それからいろいろこう施設とか会社とかありますから、結構近くの方もたくさんいらっしゃいますよね。そうですね、そういう方々と去年よりですね、はい、八尾市本館というスーパーができまして ね、 これは私たちにとってはね、はい、嬉しいあれですね、施設ですね。あ、そうですか。はい、やはり買い物に来たお客様がちょっと終わり屋さんで、お蕎麦食べていこうかとか、そういうことも多くなったんでしょうか。そうでしょうね。それと、あ、ここに蕎麦屋があるんだということをね、はい、初めて知っていただいたお客さんもあるみたいで、そうです、少しね認知度が上がったんかなと喜んでおります。あ、そうですね、やっぱりそうい う、 こうお店を営んでらっしゃる方にとっては、近くにどういう施設ができるかっていうのは非常にこう影響力がある問題ですよね。そうですね、そう、よかった、とてもハッピーな出来事でした。そうですか、それは良かったです。はい、三条有屋さんは私も伺ったことがあるんですが、何度もありがとうございます。はいはい、どうでしょうか。まずその矢野俊博さんで何代目でいらっしゃるんですか。はい、私で3代目になります。ということは私が継ぐと4代目になります。継ぐと、はい、お父さんまだまだ若くていらっしゃいますから、はいはい、もう饒舌すぎて困ってるぐらい私より元気でいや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 、実はだけど私67歳になったんですよ。あ、そうですか。だから本当は、はい、現役を引退してもいい年金受給者です。いやいや、職人さんですから、いわゆる定年っていうのはないんじゃないでしょうかね。そうですね、はい、その部分本当にね幸せだなと思っております。そうですか。そしてお蕎麦はやはりこう体に優しい食材ですから、ビタミン B2 でしたっけ、はい、たくさん含まれてますし、やっぱりこうお元気なのはそのお蕎麦のおかげと言えるかもしれませんね。そうですね。そうですか。終わり屋さんのことは皆さんよくご存知かと思いますが、どうでしょうか。お蕎麦屋さんとしてこだわってらっしゃること、まず伺いたいんですが、はい、私どもではですね、出汁取りにはこだわってるつもりなんです。で、例えばですね、昆布などはですね60度の温度でですね約1時間ずっとキープしながら取って、そうして昆布をですね一旦引き上げて、その油温をですね80度以上ぐらいまで持ってきます。でそこの時点で今度は鰹節等を投入して、
実は鰹節等が一番よく出汁が出る温度というのが85度前後と言われてるんです。それでそこからですねまた1時間いきます、うんうん、だから少なくともですね昆布を入れて60度まで揚げる時間でそれから1時間で1時間するから2時間15分ぐらいはですね出汁を取るために頑張ります。それは日々、はい、毎日取る出汁ですから。そうですか、はい、今伺ってまして家庭科で習ったのとは違うなと思ったのは、まあ、昆布は低い目の温度でと、まあ、水から出すっていうことも習った記憶がありますけれども、カツオは沸騰した中にさっと入れてっていう、ね、そんな風な教科書にも書いてあったような気がするんですが、うんうん、それはね、そこら辺全然違いますね。違うんです、花カツオはそうなんですね、うん、だから日本料理和食のですね、はいはい、伝統的なお店さんはそのように取られます。あ、そうですか。だけど私どもはですね、はい、麺類で麺を一緒に食べるお出汁です、はいはい、そうするためにはですねやっぱり味がですしっかりとした味を出すためにカツオは花でなくて 1ミリほどのですね、はあ、熱いカツオ節を使って、なるほど、でしっかりとですねそれをじっくり丁寧にですね出す。でこれがですね錦市場で、とてもいいです、はい、そのような分厚めのカツオ節買ったことあるんですけど、そうです、素人はそれをどう、うん、扱っていいか私のようなものは分かんなかったんです、うん、はい、そんな風にするとその旨味がちゃんと出るということですね。出ます。さあ今日は何かお持ちいただきましたが、これは一体何でしょうか。はい、これ薄い方がですね、はい、一番だしという、今はですね私が申し上げたようにしてお取りしただしです、はい、随分時間をかけてじっくり抽出、はい、もう本当に抽出という感じですね。そうです、はい、もしよかったらですね一口召し上がっていただいたら、 ありがとうございます。私は嬉しいです。なぜかこの紙粉用意しました、はい、じゃあ皆様失礼して、この番組で出汁をいただくというのはなかなかないことですが、はい、いただきます。どうぞ。ね、ちょっと湯張っていいでしょ。はい、ですね、はい、こう年越しそばとかやっぱりそういう時に私何度かおそばをこう家庭で作ろうと思ってチャレンジしたことはあるんですが、何が違うっていうと、もちろんおそばの湯がき方とかさまざまなことが違うんですが、どうしてもこの出汁だけは真似できません。はい、真似してもらいたくないで です、ね、私どもはプロですから。そうです、ね、絶対に素人の方にはですね、はい、負けません。そうですか。ほのかに甘みがあると思ったんですが、はいはい、でこれがですね今度は一番だしにお醤油を入れて、これ今いただいたのが一番、いわゆる一番だしですね。ちょっと甘みがあると感じたんですが、はい、これはですね、はい、当店は他店とちょっと違うのは最初から分量のですね甘味料だけは入れております。あ、そうですか、はい、そうしてですね、はい、それはこだわりの点。そうですね、なぜなんでしょう。いや、ある意味ではその旨味と甘みがですね、うん、こうとんがらないように、はいはい、角を取るようじゃないかなと、私の独自の考え方でやっております。そうですか、はい、お酒に酔うということはありますけども、なんか美味しいお出汁に酔わされたというそんな気がしますが、はい、私はとても嬉しい。お世辞でも嬉しいです。そしてこの色が少し濃い出汁というのは、はい、これは何でしょうか。はい、これはですね薄口醤油をですね、はい、それにこう足しまして、俗に私たちが言う甘汁というのが完成でね、これに、お蕎麦だとか、はいはい、おうどんを浮かべてそして食べるというものですね。これはそうすると私たちがお蕎麦を注文していただく時の、まあ、蕎麦つゆと言っていいんでしょうか、そのお汁だしということですか。はい、
をいただ勝手にいただきます。どうぞ、はい、もう勝手でもどうでも同じコップでもいい、違うコップにしてください。これもこだわります。そうですか、ちゃんと2つあるんです。はい、嬉しいございます。さあ、これはお蕎麦をいただく時の、まあ、馴染みのある味のはずです。どんな味がするでしょう、楽しみです。なるほど、ここが、うん、やっぱりこれもあの真似できない点なんですね。あの濃くするっていうところが、何をどう濃くするのかが分かんないっていうか、全然似ても似つかないっていう感じになるんですが、美味しいですね。でこれがですね、はい、麺と絡むように、はい、美味しいだけではいけないですね。雑味がやっぱりある方が味の深みが出るんですね。ちょっと酸味があったりね、いろんな、ちょっと苦味があるとかね、ゴミと言いますね。そういう風にそれが複雑に絡み合う、そこにね、はいはい、奥深さがあるんですよ。これも分かってほしいんですね。今日はあのフランスに羽ばたく話をなければならないんですが、全然前に進まないです。そうですね、あのいや本当にこういろんなことにこだわってらっしゃるというのが分かるんですが、そして、お蕎麦屋さんにとって大切なのは、はい、あのお出汁とともにお蕎麦ですが、こう今お持ちいただきました。パックに入っているので皆さんちょっと音がします。失礼します。ちょっと開けます。さあ自慢してください。これは、何が、はい、これはですね、あの北海道の摩周湖近辺で採れたお蕎麦です。はい、これ新蕎麦ですか。実はこれはですね、新蕎麦ではなくて、新蕎麦ですね、はい、もうフランスへ持っていくために、はあはあ、業者さんの方へですね依頼して真空パックに今しているところです。はいはい、で、それと同じ、これはひねの蕎麦です。残念ながらですね、北海道の摩周湖さんの、そうです、摩周湖さん、はい、ここはですね、私はあの作ってる生産者なんかともですね、はい、懇意にしてるから、はい、とてもですね、思いのこもった蕎麦粉なんです。ああそうですか、うん、産地にその摩周湖の方に行かれたことは、はい、で生産されてる方もいるし、はい、目で確かめて、基本的にはですね、はいはい、毎年いっぺんは行くんですよ。新蕎麦祭りというのがあってですね、それ何月ぐらいですか。これはですね、8月の今年は、はい、23日、24日にありましたですね。ああそうですか、天候が不順な時期だったと思うんですが、はい、うん、北海道はお天気はその時期いかがでしたか。そう良くはなかったんですけども、はい、今年の蕎麦の出来はですね、うん、あの天候の割には良かったと思っております。はい、それは良かったです。はい、あの色、はい、味、はい、ともにですね、はい、例年と比べてもですね、全然遜色なくて、そうですか、とてもいいものをですね、はい、フランスに持っていけると言って、いやいやいや、心を密かにとても喜んでおります。すごいですね、涼子さん、はい、お父さん非常にこうなんかお話ししていると、うん、あの悩みが吹き飛ぶようなあの魔法にかけられるような、うん、その不思議な方ですね。そうですね、はい、止まらない感じで。はい、これは、日々手打ちされてると伺いましたが、はいはい、手打ちをしております。そうですか、はい、どうでしょうか、こう手打ちとなるとお天気によってもこう水の加減とか、塩加減はどうでしょうか、違うんですか。塩は使いません。あ、使いません。私手打ち体験したことあるんですが、はい、今塩梅というから塩使ったっけ、はい、と思いながら伺ったんですが、塩と塩梅というのは、はいはい、出汁の話ですね。塩梅、はい、塩梅。はい、わかりました。はい、じゃあ涼子さんにお話伺いましょう。はい、4代目になるべく準備中の、はい、涼子さんなんですが、はい、こう後を継ごうって思われたのはもう、いつ頃なんでしょう。後を継ごうと思ったのは、はい、特に何か意識したきっかけがあるっていうわけじゃないんですけど、はい、まあ、幼い頃から父と母の背中を見て、なんとなくなんか自分で他の職業が想像つかなかったというか、はい、なので自然な流れで今の
職業を選んだ形になります。あ、そうですか、はい、あのずっとじゃあ三条割屋さんで修行されてる、はい、ということでしょうか。いえ、私は大学まで卒業してその後2年間京都の漬物屋さんで社会人をしてから、はい、その後東京の上野やぶそばの方で4年間修行に行って帰ってきました。あ、そうですか、はい、やぶそばというのは私行ったことないんですが、はい、その屋号を知っているということはかなり有名なお蕎麦屋さんですよね。はい、はい、お蕎麦の御三家って呼ばれてて、御三家、はい、そうですか、やぶと、さらしなと砂場が三大のれんで有名なんですけれども、うん、そのうちの一つです。そのお蕎麦屋さんで修行というとどういうことを勉強されるわけですか。もう具体的には手打ちの技術を習得するために私の場合は行きましたので、はい、朝早くから先輩と一緒にああだこ言いながら劇を飛ばされながら、はい、夜遅くまで営業に携わるという。ああ、そうですか、はい、その修行中も蕎麦打つという、はい、その蕎麦打ちはさせてもらえるもんなんですか。いや、最初はもう全然下っ端なんで、はい、あのそんな蕎麦を触らせてもらえることもなく、最初はそうですね、機械で作るお蕎麦を、はい、あの作ったりとかして、その後手打ちの練習をし始めて、ただそんなすぐには商品として出せないので、ひたすらこうあの従業員の方に食べていただくお蕎麦を毎日打って練習して、それでも残ったりとかしてやむなく捨ててしまう場合もあるんですけど、ようやくそれで先輩から OK いただくと、ようやく店で販売できるお蕎麦を打たせてもらえるっていう形で。そうですか、はい、その店に出せるお蕎麦を打てるまでにどれぐらいかかりました、はい、うん、そうですね、私の時は3年目最後の1年でようやくあのお蕎麦お店で使ってもらえるようになったので、でも、もう人によってまちまちなんですけど。そうですか、はい、あのあれですよね、お蕎麦って私一度だけ滋賀県の高島郡の、はい、あの函館山っていうところでそういう体験ができるんですけども、結構難しいですよね、あの伸ばすのも難しいですし、それからもちろん切るのも難しいですから、まあ、どうでしょうか、お嬢さんの筋というのはお父様から3代目からご覧になって。もうですね、はい、やはりきちんとしたお店でですね、はい、教えていただいているので、もう私は我流ですが、彼女の場合はですね、きちんと基本にのっとってやってるから、もう私は実はここ、はい、密かにですね、はい、尊敬してます。いや、父に初めてそんなこと言われました。いや、それは良かったです。実はフランスではもうね、はいはい、彼女をですね、前面に出しながら、私は影のですね、仕掛け人になって下地をやると思っております。いやいや、そうですか。さあ、フランスのお話が出たところで、はい、なぜフランスにこの蕎麦職人のお二人が行くことになったんでしょう。はい、まずあの近辺にですねおられた方の娘さんが、フランスの在住の方で、その方もお客さんとして、2、3度来られてですね、でそこの村がベゼノブルといいますか、はいはい、そこにはですねサラザンという地名とか故障があったりですね、そこにあるホテルがサラザンという名称のホテルだ、そうするとあ、そばと関わりがあるんだと私は最初思ってですね、で協力にそこへ私行かしてくれというふうにお願いしたように思います。それがきっかけです。あ、そうですか、はい、そして、もう近々フランスに行かれるというのは、これは何のためにいらっしゃるんでしょう。はい、これはですね、そのベゼノブル村のですね、はい、ベゼノブル村というのはフランスといっても広うございますが、はい、基本的には南フランスですね、はい、でプロヴァンスと言われる地域に属します。いいじゃないですか、はい、で、まあ、
よく知られた地名としてはですね、モンペリエ、ニーム、アビニョン、はい、あのアビニョンの橋の、そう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 、はい、あそこからですね、はい、1時間ぐらいの位置にある、そうそうそう、はい、そういうところのですね、非常に歴史のある村ですね、1200年ほどの歴史を持っていると伺っております。あ、そうですか、はいはい、でそこで何があるんですか。そこでですね、そば祭りというのをですね、祭り、はいはい、やっていただいて、これはそばだけではない、やっていただくっていうのは、いや、私たちがやります。そば、はい、祭りを主催されるんですか。あの、もともとあったお祭りじゃなくて、ではなく今年からのイベントになりまして、そうなんですか。父と二人で、はい、日本から私たちが手打ちを、そば祭りやりましょうっていう、はい、そういう感じでそば祭りに参加するものと思ったんですが、違うんですね。自発的です。いや自ら前のめりに営業しに行きました。そうなんですか。それでもちろん向こうの現地の方は、はい、ガレットをフランスの方が焼いてくださったりとか、はい、他のイベントもあるんですけれども、私たちはそばっていう文化を伝えに行ってこようと思います。あ、そうですか、はい、あのこの番組でもあの、はい、ブルターニュってあのフランスの、まあ、北西部の半島がブルターニュ半島があるんですけれども、そこがあれですよね、フランスの最初にそばが伝わった地方ですか。多分そうだと思いますね、はい、イギリスからですね、ケルト人というのがですね、はい、移住してくるんですね、でそうしてそれらが彼らがですね、土地 の、 あのこう開拓をして、で小麦が取れるようなですね、肥沃な土地でなかったんですね。そうすると小麦以外のあれで取れるのはやはりそばになったんですかね。でそばの栽培をして、でそのそばで、ずっといろんな経過を経てガレットが作られるようになったというふうに聞いています。ガレットはそば粉のクレープそうですねのようなものですよね、はい、はい、それが、まあ、フランスの方にとってはそば粉を使った、まあ食べ物、なじみの食べ物なんですね。そうですね、はい、こうそばとフランスって、私そのガレットを知るまでは、うん、まさかってそんな関係があるとは思ってなかったんですが、そういうことは普通にご存知だったんですか。いえ、私も全然フランス物心ついてから、ね、全然でした。そうですか、うん、はい。さあ、この後はそのそばフェスティバルでどんなことをされるかお話を詳しく伺います。からグリーンコミュニケーション、引き続き三条割合矢野俊博さん、矢野、涼子さんにお話を伺います。このそばフランスで行われるフランス、そばフェスティバル、これはフランスの主催かと思ってましたら、はい、違いました、はい、この ガード県ベゼーノブレ村、はい、結構こう肥沃な美しい地方ですよね。その中のこのベゼノブレ村は私は知りませんが、いい感じでしょうね、はい、すごい素敵なところでした。行かれたことありますか。去年、はい、はい、一度視察っていう形で行ったんですけど、はいはい、もう石畳の本当に映画に出てきそうな素敵な小高い丘の上にあるんですけれども、フランスの方が日が長いのですごいお天気のいい日はもう日光浴にぴったりな素敵な村でした。ああ、そうですか。でその周りにそば畑などはあるんでしょうか。うん、
ロバ畑は特に、うん、特にないんですか。ないんです、あ、そうなんですか、はい、なぜ別の村、村でされるんですか。じゃあ、まあ、これはもう知人がですね、知人がいらっしゃるから、あらららら、そうすると本当に日本のそば文化を、はい、そのベゼノベ村に、ノブレ村に知ってっていう、はい、本当にそういう思いで行かれるわけですか、うん、そうです。あら、まあ、これはすごいびっくりですよ、はい。まあ、おそば料理もいろいろありますが、どんな料理をじゃあ皆さんに食べていただこうっていうふうに準備されてるんでしょう。これはですね、野菜天ざるです。野菜天ざる、はい、美味しそう、はい、エビ天ざるじゃなくて、エビはですね、はい、向こうはですね、ああ食品の関係で断ってきたんです。実は私もそうなんですが、やっぱりいろんな問題で、安全の食の安全ということで、はい、野菜を主にですねやってくださいということで、一つだけ秘策はですね、はい、ここはイチジクのフランスでの発祥の地で栽培が初めてされたところで、このベゼノブレ村が、はい、だからイチジクをですね天ぷらにしてその中に入れようと密かに考えています。野菜店の中に、はい、イチジクも野菜と見立てて入れると、はいはい、でその他の野菜はどのようなものを、基本的には向こうですから、カラーピーマンは考えてます、はい、それとかカボチャだとかですね、で細かいところ、まあ、海苔天はですね日本文化の端くれみたいにありますから、はい、海苔天はしようと、で、あと一つ二つですね、現地に行ってスーパー等を見てですね、食材ですね、天ぷらに向いた食材を探してあげたいと希望しております。あ、そうですか、楽しみですね、はい、はい、準備があったら、あ、そうです か、 だから、ね、その、 食材 の、 そのおそばは日本から持っていかれるんですか、はい、はい、それは打ったものを真空パックを、うん、お粉を、の粉です、のじゃあ現地で打つということですか、はい、そうですね、パフォーマンスも含めて、そうですか、はい、そうするとそのの脂肪っていうんですか、はい、棒あれがいりますよね、そうですね、それから 台とかそういうのもどうされるんですか、一応の方に持ち込んでっていう形になりますね、そ、 それ何日から何日フェスティバルはされるんですか、もうこのラジオを聞いて、はい、じゃあフランスのその村に行こうっていう方もいらっしゃるかもしれません、ね、イベントは9月13日の土曜日と14日の日曜日2日間にかけてやりますの で、 ですもし本当です、ね、よろしければぜひ皆さん来てください。たまたまフランスを旅している方がその村を訪ねて、お二人が何かされているのを見たらびっくりされるですよね、はいはい、お父様がはい、フランス語一生懸命勉強されてると伺いました。ちょっと最後残り1分少々ですが、はい、ちょっとフランス語でなんか今日の感想を、 あるいはそのフェスティバルに対する思いをフランス語で自己紹介でも結構です。自己紹介だったらいいよ、はい、終わってしまいます。終わりでいい、自己紹介おかしいですが、ジマペル年色やのこれ最初に言ってもらう。ジャビタ教徒。はい。すいません、時間オーバーで。いやいや、はい、いいですね、涼子さん、うん、はい。こういうなんか非常にこう、はい、いろんな物事を楽しもうというそういうお父さんとご一緒で。でももう舵取りが大変ですけどね。気をつけて帰ってきます。はい。本当にフランスの皆さんにぜひこの日本のそばの良さを伝えてください、はい、今日は本当にお忙しい中お越しいただいてありがとうございました。今回は三条終わり屋のご主人、そば職人の矢野俊弘さん、そして次女の涼子さんにお越しいただきました。本当にありがとうございました。嬉しい僕、ありがとうございます。